どうも皆さん、花火ご注意ください。
転職まで見に行こう。ちょっと待てよ、待てよ、待てよ。これ使う
真ん中へん。だから一番面白いと。
っちおいで。友達がどっかもういる。どうしてもよ、お前の作った一番星のが欲しいって入らねえこともいいんだけど、作ってくれ、もう一つ作ってやってくれない。どうも。ダメだ。あ、無理。はい。
待ち次。はい。信号の方に行って。行って。出口の信号の方に。僕の方。そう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 。人がいる。ちょっと待って、写真がある。